さあ、では行きましょう。今日やりたいのは媒介変数表示というやつです。ちょっと寝癖立ってますかね。大丈夫ですかね。媒介変数表示です。で、媒介変数っていうと3に出てくるやつですよね。今までは x と y の関係式だけでなんか良かったわけですよね。 y イコール x 二乗とかっていう風に x に関して y が決まるみたいなものがもともとあったんだけれど、それが今度はどういう風になるかって言ったら、例えば x が t で y が t 二乗みたいな、超雑に書くとこんな感じですよね。で、x と y それぞれに対して同じ文字を使うことによって、最終的にじゃあこの t イコール x なんだから、こいつに t を代入すると t イコール x、 t イコール x を代入するからこれに戻るよみたいなね、ちょっとかなり単純なモデルを使いましたけども、同じ t という文字を使って x と y それぞれを別々に式を作って表示しましょう。で、それを最終的にこの x と y の関係式に戻していきましょうっていう話をしているのが媒介変数っていう分野の話です。じゃあなんでわざわざこんなことを、面倒くさいことをするのか、どんなメリットがあるのかっていうことをしっかり今日は考えていきましょう。まずこれね、数学だけ考えていたら実はあんまりよくわからないんですよ。で、媒介変数表示っていうのは実は一回やっていて、三角関数のところで単位円を勉強しましたよね。単位円を勉強した。で、その時にも一回やってるんですよ。単位円っていうのは絶対に三角関数のところでマスターしておかないといけないものだっていうのは、どなたにも言われてると思うんですけど、例えばここ円周上の点 P を X と Y と置きましょう。これはあくまでも直交座標上に書いた半径1の円なので、まあこんな感じになるんですけど、この時に O と P を直線で結びます。そしてこの OP と X 軸のなす角を θ として、この P がここの点をはじめとしてこうぐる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 回るのが単位円の考え方でしたよね。で、その時にじゃあ、例えばここから垂線を下ろし、ここにも垂線を下ろし、ここの座標は半径1のコサインなので、コサイン θ。ここの点の y 座標に関しては1のサインなので、サイン θ という表記ができると。つまりこの pxy という表記が、こいつが p は実はコサイン θ、サインθで表現されますよっていう話をしていたわけです。で、これをわざわざ書けば x イコールコサイン θ、y イコールサイン θ っていうふうに表記できるわけですね。これがまさに媒介変数表示でした。x と y はそれぞれ θ という別の変数を用いて表現しているわけですよね。で、例えばこれが数学の中だけで解決しようと思ったら三角関数で、もう一つ例えば物理に持っていきましょうか。物理に持っていくとまた面白いことが分かります。例えば地面に人が立っている。で、よくやるのはボールを投げるんですよね。ボールを投げる。で、その時にこのボールの運動を考えてみましょうという話になってきます。そうするとこのボールは今で、この時にじゃあ水平方向はどういうふうに表現できるかっていうと、投げた瞬間の初速を v0 とすると、横向きっていうのは v0 まあ x ね、 x 方向の初速ね、ここのことをまた分割するんだけれど、こっちを vox、 こっちを voy としましょう。初速に関しての水平方向と垂直方向に分解した時の x 方向の初速に関してを vox と表記します。そうするとここ x というのはどういうふうに表現できるかというと、 vox× の t ですよね。 x というのはどれだけの距離を飛んだかっていう話です。で、 x イコール vox t、 t は時間の t です。で、 y 方向、これは鉛直方向にどれだけ高いところまで上がったかっていう上の向きの距離を表現したいんだけれど、ここはじゃあどういうふうになってたかっていうと、初速 voy マイナスの重力によって常に下向き、地面の方向に引っ張られながら運動しないといけない制約があるので gt でしたよね。物理をやってる人は思い出してみてください。 x に関しては voxt、 y に関しては voy マイナス gt というふうになってたはずです。で、こうすると何が分かるかというと、
物理に関して言えば分かりやすいのは、要は水平方向に関する運動の制約と垂直方向に関する運動の制約が実はバラバラなんですよね。こっちは慣性の法則が働いてて、横向きには力が働いていないので、外力が働いていないので、このボールは同じスピードで時間に比例して飛んでいくはずだと。でも円直方向に関してはさっき言った通り重力が常に働いた状態で運動が行われるので、まあだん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 遅くなって、で途中で止まってまた同じスピードで落ちてくるみたいな話になってくる。ただ、水平方向に関しても垂直方向に関しても時間という概念は共有しているわけなんです。なのでこの X と Y については同じ T を使った別々の表記で表現できてしまう。でじゃあこの曲線の形を知りたいとしたときに、あ、そしたらね、と。そしたら横軸を X として、縦軸を Y にして、X と Y の関係式につなげてあげましょう。媒介変数 T を持ってるんで、X の方から T を、変形させてあげて、これをこっちに入れてしまったら、X と Y だけの式になりますよね。で、そうすると、この曲線そのものの方程式が得られるわけ。だから媒介変数表示を考えたときに数学だけで、いやなんでこんなことさせなんとやって思ったらちょっとね、行き詰まるので、これは媒介変数表示に関しては物理に一回戻ってもらって、あ、そうかそうかと、方向によって違う制約を受けながら運動しているものを本当はくっつけるっていう作業が、くっつけたいという発想が先にあったから媒介変数という方法論が生まれたんだよねっていうふうに今後にも立ち戻ってもらうとね、理解しやすいと思うので、これをね、踏まえて教科書をもう一回読み直してみてください。そうするとちょっと面白いことに気づけると思うので。で、そしたら今度は次はね、媒介変数の後の話、曲座標とか曲方程式の方も話をしていきたいと思います。